はい、じゃあ今からですね、ハルトさんのボストンキャンパスですね。これ素晴らしいキャンパスで、実はこの裏にもハルトハウスという寮もあるんですけれども、こちらの方で、キャンパスツアーをしてくれるというので同行していきたいと思います。お願いします。岩田さんです。はい、お願いします。お願いします。これ全部ハルトですね。はい、すごいですね。もう豪華って感じなんで。はい、じゃあお願いします。はい、すいません。これが入り口ですね。はい、ちょっと早いですね。はい、いいですね。お昼からなんですね、ここから。はい、はい、うん、かっこいい、おしゃれ。うん、はい、はい、すごい。はい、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 最新のエレベーター、皆さんボタン押すとこっちに行けということで。おお、なるほど。先に階を押すやつですね。これがエレベーター。はい、もちろん鏡が、皆さんこれ最終チェックイベントは必ず毎日。はい、今日はユアディグリー OPT セッション。おお、これは今週ですね。へえ、毎日。いや、いいですね。Thank you。こちらが8階。すべてクリアグラス。はい。ミーティング。すごいですね、この透明感が。透明、必ず透明で皆さん見れる。で、大きなイベントは。あ、この下でやるんですか。下で、そうですね。まあちょっと今はないんですけど。おお。おお。下が7階ですか。ここが8階。すごい。で、大きなクラスルームが、こちらが。おお。G と H が。おお。あ、ここが G と H がクラスで、はい、あとは小部屋があって、ここでスタディグループとかやるっていう。おしゃれ。で、まあ、クラスの中にちょっと。はい。はい。すごいですね、新しいですね。そこまで新しくないですよ。なんか、あ、そうなんですね。あ、綺麗にしてる。綺麗に溜まっている。わあ、すごい。おお、すごい。おお、これはすごいですね。すごい。これも60枚、70枚、皆さん。へえ。これなんかその階段型の教室もあるじゃないですか。 あります、ね、あれともまた違うセッティングなんですね。セッティングはまたいろいろと別に。うわ、もうボストンの街がここに住みたいですね。そうですね。景色がすごい。なのでなんか閉塞感がない。ないですね。うわ、すごいな。これチャールズ・リバーですね。皆さんね、ガツガツ走ってますからね。うん、すごい。でボストンは四季があるので、春夏秋冬が楽しめると。いや、ボストン気候もいいですし、今11月ですけど寒くないですよね。東京と同じ。同じぐらい、ダウンジャケットも必要ない。
全然ない。僕もダウンジャケット持ってきたんですけど一回も着てないですね。うん、へえ、すごい。これはここの場所はどういう、まあ、授業で使うんですかね、主には。授業の、そうですね、あのいろんなクラスルームが一つなんですけど、こうやって結構チームワークの。ああ、そうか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 、ね、グループワークするような授業ですね、はい、はいはい、すごいおしゃれ。こちらも別のクラス。ああ、クラスやって、これはチームワークというのは結構、はいはいはい、ああグループスタディやってますね。ああいう感じでガツガツディスカッションしたり、トラッシュですね。チラッとチラッと、あ、これが階段の教室ですね。階段結構講義型が、はい、講義型818、はいはいはい、すごい、あのいろんなクラスが、おうおうおう、すごい。スナック、はいはいはい、あ、ロッカー、これは空いてれば使えるってやつですね、はい、無料で使える、はい、100円取ったりしないですねうわ、かっこいいですね、これなんかあのゴールドマンサックスみたいですね、これゴールドマンとかってやっぱり全部こういう風に鏡張りなんで、うん、あ、そうでしょうね、はい、いや、やっぱりあの昨日も来させていただいたんですけど、本当皆さん雰囲気が良くて、うわ、うん、これはこれはコートと、おー、みんなまとめてね、いや、おしゃれ、すごいな、この環境は、いやいや、はいはい、明日に行くと、はい、ちょっとこけないように、この階段でも行けるっていうのはいいですね。いや盛り上がりそうですね、素敵。あ、そういうことですね。基本的にこのビルはグラジュエートのビルなんですね。大学院は別なんですね。大学別、うん、後でじゃあちょっと大学も見たいですね。ほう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 、あ、いいですね、何でも聞けると。ちょっとそういうアクセスいまいちな学校も多いですからね、連絡しても帰ってこないみたいな。イベントのすごい。まあ、カレンダー。11月始まったばかりの、まだ。マンスリーイベント。あ、これからですね。11月のね。はいはいはい。はい。すごいな、かっこいい。はあ。Google みたいですね。Google さんも何度か呼んでいただいて、渋谷のオフィスとか行きましたけど、そんな感じですね。おお、これは予約制なんですかね、このミーティングルームみたいな。予約制ですね。はあ、こちらが。すごい。あ、学校のスタッフの人たち。あ、ここにいらっしゃるんですね。あ、この奥にあるんですね。了解です。はいはいはい。実際のミーティングもおお。はい、ありがとうございます。いや、いいな、これは。あ、これもそのまま黒板になってるんですね。集中できますね、これは勉強に。うん。いやー。でさっきみたいにみんなでいろんな世界中から来てる人たちでディスカッションすると、基本はもうグループスタディですもんね。基本は、はい、それは結構最初来ると大変だけど、これやっぱハルトさんが企業にモテモテの理由はそこあると思いますよね。かなりグローバルなチームでひたすらディスカッションを繰り返してるっていうのはやっぱ強みの一つにはなるので、っていうかもう企業はそういう人しか求めてないから、
ウェルネスハブ。勉強に疲れた。あ、どうぞ。勉強に疲れた。あ、寝れる？寝れる。ナップができる。あ、これいいですね。ゆったりできる。おお。すごい。一部屋をこういうふうに使ってしまうのはなかなか。でもこういうのあるといいですよね。ちょっと寝たいとかね。ちょっと仮眠したいとか横になりたいってめちゃめちゃ大事ですよね。生産性上がりますよね。最近ね。いや、やっぱりね。やっぱこういうところをきっちりとね、リノベーションしていくところがすごいですね。わ、すごい。なんかみんなゴリゴリとゴリゴリやってますね。おほほほ。結構、うん。はいはい、あ、そうなんですね。ほうほうバイクも、おお、すごい。結構人いますね。あ、そうですね。今日金曜日の朝なんですけど、ちらっとなんかすごいみんな真剣な雰囲気が伝わってまいりますね。すごい懐かしい。また学校に行きたくなります。わ、一生学びですね、本当に。確かに。いやー、これすごいな。わお、また下にも行けるんですね、ここから。センター、おー、キャリアチームとマンツーマンで、おー、あ、ここで、はい、ここでよくハルドに行かれた人もキャリアチームの人と話しましたとかなんか言ってるんで、かなりやっぱりサポーティブですね。そうですね。はい、おー、おー、いやー、まあ、ため息しか出ないですね。こうやってあの各都市の名前が、あ、そうなんですね。へえ、はい、なので分かりやすくも、ニューヨークで集合みたいなね。はあ、すごいな。またここ上がりますが、この席いいですね。この席がすぐ、いやー、ここにいたい。へえ、すごい。あ、マイアミさん、メキシコ、いやー、すごい。やっぱグループなんですね。だいたい4人とか5人とか、4、5人がメインなんですね。ああ、こういうか。いつでもプリントアウトもできちゃうよって。完璧ですね。すごい。しかもそれがこう一つのビルで完結できるっていうのがいいですよね。ここに来れば。結構こう校舎分かれてる学校とかもあるんで。広大な。で、次はこの授業はここのキャンパス、次はここ、次はここってやると、やっぱりその動線が拡散するんですよね。そうするとコミュニケーションがちょっと分断されたり、そのまま家に帰ったりとかあるんで。まあ、なのでオフィスみたいな感じで。そう。あ、オフィスみたいな感じですね。はい。おー、あ、僕ここ初めて見ます。へえ、かっこよ。おお、いやー、すごいな、これ。夜とかも良さそうですね、これ。ドーンと出てね、うわー、ここ。すげえな。へえ。おー、降りた。
すごい。いや、場所がですね、本当にここは良くてアクセスいいですし、まあ大体皆さんこのハルトハウスとかに包まれてるんでしょうけども、本当ちょっと行くとあの MIT 横ですし、ちょっと橋渡るともうすぐボストンの中心街なんで、すごくいい場所です、ここは。はっきり言って、本当にすごい。エレベーターなしよ、先ほど。そういうことですね。8階から、ここも6階。もう6階ですね。はい、6階、昨日ボスキャリーセミナーやった場所ですね。実際じゃあ、その、キャンパスとしてっていうか、教室とかがあるのは6、7、8っていう感じなんですか。6、7、8、5階もあります。あ、5階もあるんですね。はい、もう6、7、8。すごい。あ、使えるんですね。はい、なるほど、すごい。これ勝手に使えるんですね。ああ、そういうことですね。ずっと置いておく人いますからね。なるほど。おお、いや、皆さんやってますね。7階と同じような感じで。クラスの、はい、作りは一緒ですね。昨日セミナー行ったのが、そこですね。また下も行けると。十分なファシリティですね、これは。すごい。本当にすごい。恐るべしハルトですね、これは。ハルトもあのサイトだけだとね、なかなかイメージ湧かない人も多いんだと思うんで、こういうふうに立体的に見れるとめちゃめちゃいいですね。はい。翼が授かって、はい、みんな頑張ってます。なんか日本人っぽい人でしたね、今。なんか授業が終わったんですかね。あ、休憩なんですね。
はいはいはい、で、すごい、みんなここに来て携帯置いてって感じですね。そういうことですね。はいはい、ここからね。おお。おお、さっきのところ、あ、さっきのところに出るわけ。はい。はい。つながっている。はい。はい。あ、こういうふうに遊びもできますと。はい、いいですね。ゲームもあります。ゲームもあります。はい、はめちゃいがるとね。いやー、すごい施設だ。はい、同じ感じですね。はいはい。ほほほ。はい。はいはい。はい、おお、そうなんですね。あ、自分で。はいはいはい。あ、はいはい。今はちょうど授業中ってことですもんね。だから結構昨日も夕方ぐらいに5時6時とか結構いましたね、人がね。勉強、いろんなグループがね。はいはい、やっぱそうなんですね。そこが私たちアドミッションの。おお。アドミッション。はいはい。他にも大きなクラスルームが。おお、あ、これなんか2、3年前にここでもセミナーをやらせていただいた。うわー、ドカーンって感じですね。すごい、また景色か。景色か。今もボストン最高ですよね。最高の時に。ここはね、本当にあの場所的にはウォーターフロントで一番いい場所ですね。いや、ほほ、こういう感じですね。皆さんがハルトの生徒さんになったらこういうところに座ってよ。ああ、こういうところも完璧にありますね。おお、いやー、いいですね。
うん、ありますね。ホイに反応して。いや、すごい。あ、だからライブとかやってますもんね。だからオンラインの人たちは、例えばこういうところがボストンとかサンフランシスコとかドバイとかロンドンでやってるのをそのカメラを通して見れて、かつ参加もできて映るし、オンラインライブのプログラムの人はそれも見れる、自分たちの顔も出ちゃうと。だからそこがすごいですよね。いわゆる録画じゃないっていうところが、オンラインでこの授業にまさに参加できるっていう、すあこいつが優れものなんですね。じゃあほうほうほう、マイク前方にいるので、どこで話してるか、お相当金かかってますよあれはほうほうほう、これはもう最強ファシリティでじゃないでしょうか。これはすごい、もう日本人の人たちの評判が極めていいですからね。今もぶっちゃけ他の学校とかもキャンパスビジット行ってる人たちもいるんですけど、やっぱみんな春とかいいんじゃないかって春とかいいんじゃないかって、なんか本当に有名校行った人ですら言ってますからね、うん、他と比べて。やっぱりそのなんか本質が分かる人はやっぱり春と選びますよね、うん。でもやっぱりこういう形でね、皆さんがその情報を持つといいですよね。なんかこう、あ、こういうところなんだみたいな。そうですね、リアルに。リアルにね。これ戻ってきたってことですね。はい。ありがとうございます。という感じですね。はい。僕はそうですね、大学院の MBA マスター。大学院と MBA マスター。はい。だから、MBA もそうだし、MIB もここでやります。MIB もここで。マーケティングとかファイナンスとかビジネスアナリティクスも全部ここですね。はい。という。はい、ということで皆さん、とりあえずあのキャンパスツアー春とボストンキャンパスということで見ていただきましたけれども、本当素晴らしい施設だったと思いますので、あのぜひですね、まあ、本当にあの皆さん来られたらここで勉強することになりまして、あとはあのもうアンダーグラジュエット大学の方はまた違う施設にあるみたいですし、あとこの裏にハルトハウスという寮もあるので、そちらの方もご案内したいと思います。それでは次の動画も確認いただければと思います。お願いします。